ジールホテルの手前にあります、はい、松山から松山近辺に、そうですね、繁華街からのタクシーですぐ、はい、明日来れますんで、あの沖縄に在住の方、それからステイの方、ぜひいらしてください。すごいですよね、もうすごい宣伝になりました。これでも明日今日絶対言おうと思ったんですよ。これで明日行列ができますね。あ、ただね、日曜日はお休みなんですけど、あ、そうなんですね、はい、あの恵比寿通りっていう、恵比寿通りですね、はい、あの通りで日曜日は屋台を出しております。上がりました、素晴らしいことで。じゃあそろそろ試合入りますので、はい、なる熱意が伝わってきます。ありがとうございます。キーワード明日未来、沖縄の、はい、松山でラーメン屋さんをやってるんですね。はい、カタカナで、はい、カタカナで明日未来、よろしくお願いします。よろしくお願いします。見事 PT300 初優勝飾った大内真由美選手、おめでとうございました。ありがとうございます。ありがとうございました、はい、ありがとうございます。じゃあいいお酒を飲んでください、はい、見事優勝を飾りました。さあさあ、巻き巻きで最後やらかした感じですけど、男子決勝です。くじ引き譲る VS 血の真澄。あ、そうなんですね。明日未来、いい夢のある名前ですね。うわ、ダメですよ、おじいちゃんとか書いちゃダメですからね。さあここで血のますみロースコアですね。さあくし引き譲る、大きく削りたい。そしてワンフォーティクル、さあくし引き選手、最近このフォロースルーですよね。くし引き選手の素晴らしいのは、少し一見すると少し雑に見えるフォームなんですけど、一見雑に見えるんですけど、このフォロースルーがピタッと決まってくるというね。ピタッ、褒め言葉より全然いい。そうですね、僕はもう愛されちゃってますから。そうですね、くし引き選手いいですね。大分大会の時からね、放送で見てた限りではすごいいいダーツしましたね。さあ血のますみ、これ痛恨のスリーマークですね。オープンロビーですね。おっと、これでカットまで。さあ17打ち返し、あ、カットに行ったんだね。さすがですね、千野選手、やっぱり彼はやっぱり計算し尽くされてますね。はい、加点がしにくければカットに行く、ポジションポジション、自分のポジションポジションをずっと考えながら千野選手は戦略を組み立てています。おバカって、そしてビッ、
ーバーまで、あ、オーバーできず、失礼しました、オーバーできずですね。さあ、くしびき選手何本使うのか、1本で、いやー、これはやばいですよ、血の麻酔来ますよ、これは血の麻酔が来るパターンだ。どっす、あ、違った、絡まず、さあ、くしびき選手1セット目選手、そして血の麻酔先行のセットとなります。いやー、くしびき選手いいですね。しかしくしびき選手先行のセットなので、くしびき選手少し気になるのがイージーミスが勝負どころでね、出るところが少し気になります。選手のこのプレースタイルがいいですよね。本当にすごくこう紳士的でもあり、大人なダーツしますよね。そしてこう目線がですね、すごく安定してて集中してますよね。さあ、トップチョイス決まらずですね。しかしくじ引き選手、ここで数字をね、もう少し削っておきたかったですね。さあ、白熱してきます。さあ、止める。そして血の麻酔が後攻となり、くし引き譲るの先行のクリケット。うわー、これはここで見せる300点が入ればどうなることやら。ガットに行く、決まらず。まあまあ、これ決勝戦なんでね、皆さんコメントで熱くなるのはいいんですけど、試合見ましょうね。オーバーカット、オーバーカット。いやー、腰痛部屋盛り上がってますよ。めちゃくちゃ盛り上がってます。もうニコ生コメント数でもニコ生上回るぐらいすごい盛り上がってます。はい、文化ができましたね、これね、一つ。そして、ここで3本は果たしてどうなるのか。そして
オーバーカット B クラウン。からのガーテン。5本では少しこの局面厳しいのか。あ、もうビッグラウンド言っちゃいましたもんね。選手の得意な攻め方ですよね。フライトがかぶさって狙いにくい場合はカット。あまりなし。くじ引き譲る。きっちりトリプルからのブルカットであまりなし。さあ、そしてこの501キープで最終セット。プレッシャーかかるぞ。あー、先行後攻入れ替わりましたね。これはくじ引き初優勝ですね。伸びが出てきましたね。ビークラーン、ガッツポーズつき、横向きビッグラウンド、ガッツポーズ好き。これ怖かった。今3本外したらダメだよね。ナイスアレンジ。もう今日はもうほんとくじ引き譲る完璧ですね。完璧だ。これはさすがに血のますみも攻略できずです。ナイスダーツ、くし引き譲る、この沖縄の地で初優勝。お見事お見事。今日のダーツはもうキレキレでしたね。ナイスダーツです。ナイスダーツですね。見事です。ダメですよ、じっちゃんって言ったら傷つくんですから。髪もふさふさしてるじゃないですか。ねえ、ナイスダーツです。また一人ですね、すごい選手が誕生しましたね。これくじ引き選手何位ぐらい踊り出るんですか。ちょっとやってください。ねえ、かっこいいっすよね。さあ、もうすぐですね、あ、このじっちゃんが来ます。あ、じっちゃんじゃないです、すみません、くじ引き選手が来ますので、しばしお待ちくださいね。そしてしっかり祝福の方よろしくお願いします。ですね、盛り上がりましたね今日のね。パーフェクトも
ドラマティックパーフェクトでしたね今日もね。そうですね、今日勝ったことで、これを見られて、僕と同級生ですね、今度あの同窓会でもしますかね、同窓会で。さあ、2人で100ちゃん、2人で99ちゃん、ザ・ワールドでもポール頑張ってる、そうですね、ガイポールさんも頑張ってますし、ランキングこれで、昼は何してるんですか、昼は何、あ、なんかちょっとやめて、おじいちゃん。さあ、ちょっとこの後放送席呼びますので、しばしお待ちください。はい、来ましたね。くしびき先生、ただいま10位ですので、あ、これで一気に、4位とか5位とかですね。すごいですね、ジャンプアップですね、はい、まあまあ、あと何があるか分かんないですからね、はい、PT600 とか作ろうか、PT1000 とか最終戦の1個前ぐらい作るとか。怒られるやろうな、そんなことしたらね。はい、今日どうですか、皆さん楽しめましたか。はい、ね、くしびき選手はね、ウルトラマンだったそうですよ。はい、でもくしびき選手もね、初の優勝がこの PT300 で大きくジャンプアップ、いいですね、すごいいい感じだと思います。はい、いやでも本当にダーツって皆さんも感じてるでしょうけど、ダーツは長く楽しめますからね。はい、はい、これはもう本当に広げないといけないとつくづく思ってますから。はい、60歳でねすごいダーツできる人もまだいますからね。はい、だからね、あなたもぜひパーフェクトチャレンジしてみてくださいよ。意外とさあ、定年退職したし、ダーツパーフェクトプロでもなるかとかね、いいじゃないですか、こういうパターンも。はい、はいね、そういう楽しみ方いいですよね。はい、皆さん、TV がいじれない人、 TV がいじれないってどういうことですか。僕は誰、下手なクイズ番組、 TV も頑張る、はい、頑張りますよ、はいね、さあコメント読みますよ、コメントね。表彰式回ってるんですけど、表彰式の方はねちょっと流さないで、話つないでって言われてるんですね。皆さんとちょっと会話しましょうか。はい、ね、さっき散々書いてきたじゃないですか、どんどんね。昼は確かダーツ関係のお仕事されてると思いますよ。はい、 TV も出てよ、出て、まあ、くしびきさんのダーツ見て出れます、すごいですよ、堂々とですね、茅野選手とがっぷり四つに組んで、やっぱりね、押し出しましたからね。はい、OG の社員だと思います、後で聞いてみましょうよ、後で聞きたいことどんどん聞いてくださいね。はい、復帰ね、くしびき譲るですね、ホームショップカラーズ川越店、1967年、あ、まだ49です。はい、ね、プロ資格、プロ年ですね、年、はい、見事優勝飾りましたよ。昼ごはん何食べました、今日は毛髪入りカレーあ、言っちゃダメねこれね。すみません、今のはカットで、はい、TV はどこのホテル、なんかアスベストホテルとか言ってましたけど、あ、どこだっけ、あ、言っちゃダメか、これも言ったらダメ、これもカット、すみません、どうもすみませんでした。名前若いですよね、こう譲るね、止めれば来てません、はい、止めれば来て
はい、俺の毛じゃない。そうですね、俺の毛は多分入ってても分かんないかもしれないですね。はい、はい、くじ引きさんですね。くし引きさん、新人王に大きく近づいた。あ、これ新人王じゃないですか。新人王&オーバー55、うん、オーバー55もですよ。やっぱこうね、大人のダーツですよね彼は。うん、バタつかない、慌てないね、うろうろしないみたいなね。はい、オリオンビルが今日はうまいなと。そうですね、シニアじゃないって言ってんじゃない、49歳。はい、あ、オーバー45はそうです、オーバーは出ましたね、オーバー45ランキング1位、くじ引き譲る。これでも一気にもうね、竹本由伸もやっぱこれから面白い。あ、1位宮広でもいるんですね、23位やっぱこれから面白いのは300点の試合、 PT300 があと2試合あるんで、まだまだ何が起きるか分かりません、ダーツの世界。はい、健康には新人ランキングでもここなんですよね。ここ一気にジャンプアップ、あっときました。え、もうほんと、あ、おめでとうございます。やりました、50歳やりました。おめでとう、まだ40、今年あ、今年ですね、今年、はい、おめでとうございます。いやー、今日いいダーツしてましたね、ずっと。そうでもない。あ、そうでもなかったんですか。あ、でもなんかこう準決勝も、はい、3-0 で、はい、で決勝戦も、はい、ね、あの中野選手のプレッシャーかかってきたと思うんですけど、ものともせず。いや、でも知野プロがちょっと調子悪いのかなっていう、ちょっと、ね、はい、なんか意識しすぎたのかなって、うん、まあ、PT300 なんで、はい、やっぱり気持ちが知野プロの方がやっぱりプレッシャーかかる状況だと思うんで、ね、欲しかったんですね、はい、そうですね、300点はね、はい、もうしかも浅田選手が序盤で負けてるからですね。そうですね、はい、そこ一気に行きたいっていう気持ちはあったと思いますね、はい、うん、どれでも全然そのね、くじ引き選手がつけ込ませなかったと。で、やっぱあの知野選手が良くなかったのはやっぱり最終の501がちょっとミスっただけなんで、そうですね、はいはい、どうですか率直に初優勝の感想。嬉しいですよ、もう本当に嬉しいですね、はい、こんな結果が出せるとは思ってなかったですけれども、やっぱり少しでも上に行きたいなっていう気持ちでずっと、まあ、年齢関係なくダーツはできるぞっていうところをですね、全国の人に、伝えられたかなと思ってます、はい、100点です。素晴らしい、ありがとうございます、素晴らしい回答、はい、ありがとうございます、はい、僕はこれがね狙いなんですよ、老若男女、はい、日本中がダーツ王国になるのはですね僕の夢なので、はい、それにちょっと一旦よろしくお願いします。 ありがとうございます、はい、60まで頑張ってください、60まで70まで頑張りましょう、ね、頑張りましょう、はい。ということでですね、本当今日見事に優勝を飾ったんですけどね、くし引き選手は今年からですかね、今年からジャパンから、ね、今年から、はい、パーフェクトに、はい、だいぶこう試合のフォーマットも慣れてきた頃なんじゃないですか。慣れてはきましたけれども、はい、やっぱり選手の層もやっぱり厚いな、はい、熱いですね、はい、はい、まあ、いろんな選手が沖縄暑いですけどね、沖縄暑いですね、そこはあんまりいいね、ちょっと滑りました、いやちょっと滑りました、まあ、全然大丈夫なところですかね、はい、でもちょっとトークの方も身につけてほしいな、はい、あ、はい、すみません、はい、実は冗談です、すみません、はい、本当にすみません、それでですね、今日ですね、アスカダーツさんから協賛の商品をいただいてます、はい、アスカダーツ提供の島村マオモデル、はい、ツバメ 95-DRS 回1名様、トリビート型のセンター重心、ターゲットに向かう推進力とリリース時の安定感を共に実現し、より自然な感覚を矢を放つことができるツバメダー DR トレで、この商品をプレゼントするんですけど、キーワードがいるんです、はい、で先ほどですね、はい、後ろあかり選手がキーワードを言ってくれて、はい、まあ、ラーメン屋さんのお名前です、未来、ちょっとすいません、ちょっとすいません、ちょっとなんかございますかキーワードで、それを書いて送っていただければ抽選でこのダーツが当たる。なるほど、ですね、
同じ会社の大石愛希、大石愛希、はい、はい、仲いいんですけれども、はい、愛希の方がですね、はい、子供生まれまして、あ、子供生まれて、はい、はい、その子が、はい、ゆうとくん、ゆうとですね、はい、はい、と言いますので、ゆうとくん、はい、同じ会社の、はい、字の方はひらがなでいいんじゃないですか、ね、ひらがなでいいんですか、名前は分かんないですか、漢字はちょっと漢字は分かんないですね、はい、じゃあひらがなで言う、はい、ゆうとで、はい、大石選手のお子さんのお名前ゆうとくんということで、名前ひらがなで、愛希と似てるんですよ、あ、顔が似てるんですか、似てますね、あ、それはちょっと浅黒くて、あ、そうなんですね、はい、それはちょっとよかったんですかね、いやいやいや、よくないでしょ、それよくないですね、はい、それは冗談ですね、はい、ということでゆうとくんでよろしくお願いします、よろしくお願いします、なんかちょっと質問ありますか、ちょっと最後ちょっとないですか、ないですか、大石選手にちょっと遅いんですよね、大石選手、あ、大石選手、すいません、大石選手くじ引き選手に何か質問ございますか、え、お仕事は今現在ね、あのダーツ OG で、はい、あ、OG で、働いていらっしゃいます、はい、はい、くじ引きプロは今年37戦きつくないんですか、回ってる予定なんですか、回る予定ですし、はい、まあ、スキルがちょっと上がってるかなっていう気持ちはあるんで、あの今年 の, そのパーフェクト の, そのあれっていうのはすごい自分にはいいかなと、あ、今の感覚で試合にこう行くのがいいかなと、はい、そうですね、なんか北海道の時に僕ちょろっとあの放送で見てたんですけど、はい、あ、くじ引き選手来そうだなっていう感じしましたね、本当に思いました、北海道、はい、北海道大分、はい、大分も素晴らしいだっつって、ありがとうございます、くじ引き選手あるなっていうのは思ったんですけど、まさかこの沖縄であるとは思いませんでした、はい、はい、PT、ですよね、 PT300 でそんな、そこはな、はい、かなと思ったんですけど、はい、でも全然ある予感はしてます、やっぱりフォロースルーがすごい安定しますよね、ありがとうございます、ちょっとこうこっちに左サイドに傾くんですけど、真似されるんですよね、はい、結構いや、でもすごい綺麗です、でダーツが大人です、すごい、あの、いや、見ててあの、はい、こう仕草とかこの、はい、ダーツに対するこの試合の進め方とかがすごい大人で、紳士的なプレーがすごく共感を持てるので、選手の見本になるように頑張っていただきたいと思います、はい、今後とも見本になれるように頑張ります、はい、はい、は、今の来ました、はい、5位です、5位です、おお、すごいですね、びっくりした、はい、5位です、5位はもうすごいところです、はい、まだまだ試合ありますんで、はい、ということでですね、見事初優勝を、あ、 PT300 というこのビッグな舞台で飾ったくじ引き選手ですね、最後ですね、特にニコ生の方は全身全霊で、キーボードパンチングしてよろしくお願いします、パチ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 、はい、おめでとうございました、ありがとうございます、おめでとうございました、ありがとうございます、パーフェクト、すごいですよ、あ、すごい、おめでとうございます、すごいすごいすごい、これすごいでしょ、これ、ね、はい、すごいですね、はい、あ、おめでとうございます、見事初優勝を飾ったくじ引き選手でした、おめでとうございます、はい、ありがとうございます、ナイスダーツでした、ありがとうございました、はい、ということで今日はゆっくりいいお酒を飲んでください、はい、ありがとうございます、はい、次回のパーフェクトですが、7月2日東京大会ですね、バグースプレイスがあるんですね、はい、それではですね、東京バグースのプレイスの方にぜひお越しになって試合、観戦できますので応援よろしくお願いします、はい、YouTube の皆様、ニコ生の皆様、今日はどうもありがとうございました、どうもありがとうございます、ありがとうございます、おめでとうございました、さよなら。はい。